着いたぞ。フリーナはここに住んでるんだ。よし、ではノックするぞ。私は AA 監督のグザビエと申します。どうも。あれ、後ろにいるの旅人とパイモンじゃないか。それにジオリオ。ああ、ジオリアの人だね。ようこそ。で、みんなお揃いで何の用だい。もしかしてフリーナ、今起きたのかよ。もうお昼だぞ。つまりお昼って本当に天気が良くて太陽はポカポカでフリーナみたいにあったかいよな、この時間まで寝てるのは賢い選択だと思うぞ。僕は昨日徹夜で小説を読んでいただけで天気とは何の関係もないよ。こちらはフリーナ様のために用意した品です。つまらぬものですが、どうぞご承諾ください。そんなにかしこまらなくていいよ。今の僕は一般人なんだしさ。うわー、これフォンティナリアムースじゃないか。大好物だよ。それは良かったです。実はこの度お願いしたいことがありまして。お芝居に対するあなた様の飽くなき追求と卓越したご理解を見込んで、私ども撮影クルーの監督を務めていただきたいのです。ん？でもさっき自分が監督だって言わなかった？この作品では私は主にプロデューサーの役目を担当しております。それに私の芸事に対する理解はフリーナ様にはとても及びません。旅人とパイモンもこの永遠のクルーにいるの？うん、いるぞ。オイラがスクリプターで、こいつはカメラマンだ。カメラマン？それって高度な技術が求められる仕事だよ。作品の最終的な品質にも影響を与える。本当にできるの？ああ、別に君を疑ってるわけじゃないんだ。ただ写真機を使っているところをあまり見たことがなかったから。ならフリーナにテストしてもらおうぜ。もしこいつの撮影にフリーナが満足できたら、安心しておいらたちのクルーに入るってのはどうだ？おっと、流れるように話を進めるとは腕を上げたね。でも確かに君の撮影レベルは見てみたいな。うん、いいだろう。この場でやってみるとしようか。撮影に関するリクエストを僕がいくつか出すから、君がそれに応えられるかどうか試させてもらおう。実際の撮影ではカメラマンが監督の意図を見抜けるかどうかは重要だからね。君の腕を見てから決めさせてもらうよ。準備はいいかい？僕が望むものは厳しいよ。うん、構図のコツをおさらいするといい。準備ができたら始めよう。
備はいいかい？僕がの…じゃあ、写真機を持って問題を出そう。それしたよ。なかなかの腕みたいだ。撮影に選んだアングルはいい構図だし、セリフの割り振りも人物の思いを合理的に表現している。フリーナはオイラたちを手伝ってくれるってことか？そう簡単に行くもんか。前回の水の娘のミュージカルを経て、僕の名はまた轟き始めたんだから。実を言うと、今回のフォンティナリア英英祭ですでにいくつか劇団が訪ねてきたんだ。ただその脚本は退屈で興味をそそられなくてさ。もしこうも簡単に君たちの頼みに応じたって他の人に知られたら。てっきり承諾してくれるもんかと思ったのに。何か不満でもあるのかよ。そのギャラはいくら？え？僕を監督に招くのに君たちがいくら払ってくれるかだよ。ギャラも重要な判断基準だからね。それは出せるのはこのくらいで。これっぽっち？これじゃあヌビレットに報告したら低賃金雇用で訴えられる。申し訳ありませんが、私たちクルーの現状からすると。わかった。今の条件では参加するのが難しいけど、好奇心を満たすために一応聞いておこう。うん、何を取るつもりなんだい？小説を原作とした脚本二重詩です。ん？ちょっと待って、ベストセラー1位になったあのサスペンス小説？なんだ、フリーナも読んだことがあるんだな。もちろん読んださ。わあ、わかった。永遠の予算をみんな版権の買い取りにつぎ込んだんだね。いえ、そうではなく、
小説の作者は私がこの物語をリメイクしたいというと、ほとんど無償でこの版権の利用を快諾してくれました。資金不足は別の理由で。有名になりたいんでしょ？その人にとってモラは重要じゃないんじゃない？私も私が作った服を着て世界中を駆け回りたいと思っている国際配達員から、あんまりモラを受け取ることはないから、それと同じね。宣伝効果が優に費用を上回ってるもの。フリーナはこの物語が好きなのか？まあまあ普通かな。ストーリーのテンポは申し分ないけど、人間関係は改善の余地があるだろうね。前に読んだ時はなんだか残念だった記憶があるよ。僕の基準はとても厳しいからね。古本グザビエ、もしもだよ、仮に僕が監督をやったら、脚本と表現上の修正にどれだけの自由がもらえる？それはもちろん最大限の自由を差し上げますよ。フォンテーヌの誰もが知っている大スター、フリーナ様の審美眼を疑うわけがありません。それって僕が好きなようにストーリーをアレンジしても大丈夫だってことだよね？もちろん問題ありません。ふむ、いいだろう。結局のところ君たちはやっぱり僕が面倒を見てやらないとダメみたいだからね。では承諾してくださるのですか？ああ、手を貸そう。ギャラは僕には釣り合わないけど、最高の脚本は最高の監督と組み合わせるべきだ。モラが足りないからといっていい物語を台無しにしちゃいけない。最高級のパンとチーズをオーブンがないからって放置してみすみすカビを生やしちゃいけないように。水神様のご加護あれ。これは夢じゃありませんよね。水神様はどこにもいないよ。喜ぶのはまだ早い。永遠の準備にはすごく時間がかかるんだ。一番難しい脚本と配役が決まっているとはいえ、これから撮影場所を抑えたり照明や道具を、ああそうだ、二重視を取る以上アクション指導の人も探さないと。銃を実際に使ったことのあるプロがいい。その辺の問題は私も考えました。もともと思っていたのは、フリーナ様のコネでお願いできる方がいらっしゃらないかと。僕の方で？以前だったらクロリンデに頼めたんだけど、もう長いこと彼女と連絡を取ってないしな。ナビアも銃を使ってたけど、スタイルが小説の登場人物とはかなり違うし。特巡隊にお願いできないかな？ああ、特巡隊に属しているあの銃士隊のこと？そう、彼らは毎日銃を扱ってるし、専門性から言えば第一候補でしょ。あそこはみんなヌビレットの管轄だから、僕は彼らのことをよく知らないんだ。もしかして結局ヌビレットにお願いしなきゃダメかな？そんな手間をかける必要なんてないわ。隊長のシブルーズとは知り合いだから。え、しおりがなんで銃士隊の隊長を知ってるんだよ。別に特別な理由はないわよ。商売柄よく面倒ごとに出くわすから、彼女には何度も助けてもらったことがあるってだけ。逆に私も特巡隊が表立って行動できない問題の処理を手伝ってあげてるけど、そうこうしてるうちに仲良くなったの。特巡隊が表立って行動できないから、ファッションデザイナーに解決してもらう、なんてことあるのか？しおりの仕事がますますわからなくなってきた。
そこは知らない方がいいわ。話を戻すけど、彼女に銃の指導をしてもらうってのはどう？専門家にお願いできるならもちろん意義はないさ。ましてや隊長クラスだし。しかし特巡隊の仕事は忙しいだろう。本当に英英の撮影に参加する時間なんてあるのか。それに報酬の問題が。幸い彼女もお金にうるさい人じゃないから。まあ時間については本人に聞いてみないとわからないけど。じゃあ僕は一緒に行かないから、そっちは頼んだよ。今日はパスタの特売日なんだ。後で結果を明日の予定と一緒に教えてくれ。わかりました。フリーナが加わってこの英英のメンバーに一気に凄みが増した気がするな。当然だよ。フリーナという名前がフォンテーヌでどれほどの集客力を持つか、公開日初日にせいぜい感謝するといいさ。その時歌劇場では立ち見席の券まで完売になること、受け合いだろうね。ついでに知り合いにもエキストラをやりたいかどうか声をかけてみよう。フリーナはやっとみんなの評価に悩まされなくなったんだな。余計なこと言わなくていいから。じゃあ出発しましょう。ちょうどシュブルーズが今日どこにいるか知ってるから。そうだ、ついでに聞くけど、僕のギャラがあんなに少ないんだし、主演の二人はどうなってるの？はるばる稲妻から来てくれたんだろう？実はこれはフォンテーヌとの文化交流が目的なので、ギャラも何もいらないとおっしゃるのです。なんだって？すると世界中からモラはいらないよって人がこの英英を取りに集まってるの？まさか千織も？ま、彼とは少し親交があるしね。私のブランド名を一番目立つところに出すってことも承諾してくれたし。はあ、僕が言うのもなんだけど、グザビエは本当に神に愛されてるんだね。ここよ。ん？周りには誰もいないけど、その獣死体の隊長ってのはどこにいるんだ？あそこで眼帯をしてニューススタンドの前で本を読んでる人がそう。あ、あいつか。なんとなく周りの人と雰囲気が違って、かなり威厳のある感じがするな。君たちはここで待ってて、私が呼びに行くから。今は勤務時間中だし、そのまま行くと迷惑かもしれない。勤務時間中？でもあそこに立って小説を読んでるぞ。まあここは任せて。わあ、行っちゃった。しおりってなんだか謎めいた感じがするよな。自分は服を作ってるだけとか言いつつ、すごい人とたくさん知り合いだし。フォンテーヌ邸は外国人にあまり寛容ではないからな。ここで自分のブランドを広めるのは容易なことじゃない。競争の激しいファッション業界ならなおさらだ。地元出身の俺が英雄を取るのでさえ一苦労なんだ。千織さんがどうやって今の地盤を築いたのか想像もできない。知り合いが大勢いて、デメリットは何もないさ。勤務時間中に読書？ああ、探偵小説だ。主役は一人？いや、主役は複数いて分岐がある。ストーリーはどこまで進んだの？主役の一人が残りの半生の運命を決めようとしてるところだ。彼は選択を誤るだろうと私は見ているがな。少し急いでもらえる？お願いがあるの。それは私の一存では決められない。わかるだろう？その主役がどちらを選ぶかにかかっているのだ。だから私が手伝いに来たんじゃない。なるほど。
やはり彼は間違った選択をしたようだ。止まれ。何をなさるんですか。その手に持ってるものを差し出せ。本一冊だけですよ。他は何も買っていません。では私が見ても構わんな。警察隊員さん、ここで一日中立ち読みしていても文句は言いませんが、うちのお客を脅かさないでください。商売になりませんよ。ここまで来てしらばっくれるな。貴様も逃げられんぞ。もう一度言う。私はフォンテーヌ特巡隊隊長のシュブルーズだ。おとなしく手に持っているものを渡せ。ああ、貴様が愚かな振る舞いをする前に一つ忠告しておこう。貴様が何かを企むよりも私が貴様を制圧する方が早い。渡しますよ。差し出せばいいんでしょ。でも先に言っておきますよ。もし本に何か違法なものが挟まっていたとしても、それはきっと店主が勝手に押し込んだもので、私とは無関係ですからね。お前、この裏切り者、欲しいと言ったのはお前だろう。話があるなら取り調べ室で聞こう。ルテリエ、こいつらを連行しろ。どういうことだ。さっきまで本を読んでたのに急に誰か逮捕されたぞ。こいつらは、おお、前によく新聞で見た旅人じゃないか。しおりの話とはこの二人と関係があるのか。いいだろう。お前たちになら話しても差し支えないはずだ。バシェ事件の後、ロシの源は断たれた。だがフォンテーヌ警察隊はそれ以前に市場に流れた分をずっと回収していてな。信頼できる情報源のおかげで最後の一つもさっき回収できた。なるほど。シュブルーズは犯人を捕まえるためにあそこで本を読んでたのか。うわ、そうだ、まだちゃんと自己紹介してなかったな。オイラはパイモン、こっちは旅人で、こいつはグザビエだ。はじめまして、私はシュブルーズ。肩書きは二度も紹介する必要はないだろう。私の提供した情報が間違ってるかもしれないって思ったんでしょ。だから現行犯逮捕しようとしたんじゃない。いや、店主が自首するかどうか見たくてな。私の前に自ら進み出てロシをたまたま拾ったと言い渡すこともできた。もし彼がそうしたなら私も追及しなかった。だけど店主は丸一日そうしなかった。逆に私が君の視線を遮ってあげると、彼はその隙を見てすぐさま売り飛ばした。ああ、奴は選択を誤った。正しい道は目と鼻の先にあったというのに。彼らは正しい選択をしないって分かってたんでしょ？分かっていた。ただ、それが間違いであればいいと思っていたのだ。おお。まあ、この話はここまでにしよう。それで私に用があるのだろう。おお、実は。二重詞か。この話を選ぶとはいい目をしてる。私に何をしてほしいのだ。役者のアクション指導ということでいいのか。ああ、そうなんだ。撮るからには本格的に撮りたいと思ってる。役者が銃を構える姿と銃器に対する理解をできるだけリアルな重視に近づけたい。だがこの仕事は時間をかなり取ってしまうかもしれない。撮影の全工程に同行してもらう必要があるし、それからそのギャランが。それ以上言わなくていい。参加しよう。あっさりオッケーしてくれた。本当にこんな低予算の営業を指導してくれると。このくらいわけはない。私が担当していた捜査はさっきので一段落し、しばらく喫緊の事件もないしな。それに私は
この小説が好きなのだ。家にハードカバーの本だってある。正義が悪に勝つ物語は何度読んでも飽きない。じゃあこれで決まりね。ああ、明日撮影現場で会おう。なんということだ、あまりにも順調すぎる。急いでフリーナ様に知らせないと。あ、それから道具係と照明技師に機材を用意してもらって、明日からクランクインだ。落ち着いてグザビエ、英英の撮影は一日じゃ終わらないんだから。けど私も帰って出演者のために衣装とメイク道具を用意しなきゃ。うん、じゃあ今日はここで別れようぜ。旅人パイモン、二人は残ってくれ、話したいことがある。私は先にグザビエを送って帰るわ。この人もう興奮してまっすぐ歩けないみたいだから。クランクイン初日のイベントが噴水の中にプロデューサーがいないか探すことになったらごめんだしね。それができるといいんだけど。